今日、幼稚園でうちの子と同じクラスの子の母親から電話があった。いきなり、うちの旦那と浮気してるでしょ。と怒鳴られ、こちらが何か言う隙も与えず、延々怒鳴る。身に覚えがないし、アホらしい、と思って電話を切ったら、速攻またかかってきた。なんで切るのよ。とまた怒鳴ってきたので、それよりでかい声で、身に覚えがない話に付き合うほど暇じゃない。と言ったら、はぁ、とため息つかれた。以下、その人の言い分。あのね、バレてないと思ってるのは、あなただけ。してはいけないことをしたんだから、謝罪して当たり前でしょ。観念して認めなさいよ。今なら、裁判を起こさないで済ましてあげるから。何のこと？と思ってたら、どうも、その人の旦那さんが浮気をしていたらしく、追及したら、私の名前を出したらしい。幼稚園のお迎えで、ちょこっと話したことがある程度なのに。はぁ？ふざけんなよ。と言い返そうとしたら、携帯が鳴ったので、その人からの電話を保留にして、携帯を取った。電話は、浮気相手に、私の名前を出した、張本人からだった。奥さんの携帯を盗み見て、私の携帯にかけてきたらしい。浮気相手の名前は、奥さんにバレるわけにいかない。今回は、私が、浮気相手ってことにしてほしい。慰謝料を請求されるだろうけど、それは、自分が私に渡すから、それを支払ってほしい。だと、途中から、家電の保留を解除して、携帯を家電に近づけてみた。で、旦那さんの言い分が終わったところで、旦那さんがこんなこと言ってるよ。あとは夫婦で話し合ってね。今後、こんな話を私にしてきたら、私が裁判起こすからね。こんな茶番に付き合うほど暇じゃねえんだよ。と、最後は怒鳴って、電話を両方切りました。その後、着信拒否に設定したので、どうなったかは知らないけど。こんな日にうちの旦那は夜勤だし、怒鳴り声で子供が起きちゃったよ。はぁ、ムカつく。